松山市上野町の愛媛県障害学習センター愛媛人物博物館で岩村昇アジア医療の光となった石が開かれています。岩村昇さんは昭和37年当時ネパールで流行していた結核やコレラなどの伝染病の治療予防に尽力した宇和島出身の医師です。今回はその生い立ちをみんなに知ってもらおうと資料およそ120点が並びます。今回企画展で取り上げております岩村昇先生は宇和島市出身のお医者さんです。ネパールに18年間にわたり医療活動をされて伝染病の治療それから予防それから生活水準の向上といったことに力を尽くされた方です。今回の展示会では岩村昇先生がネパールをはじめとするアジアの人々のために力を尽くされたそういうことがわかる写真や資料そういうものを展示しています。特にボロボロになるまで持ち歩いた聖書は岩村先生の人柄をものすごくよく表していますのでぜひご覧になっていただきたいと思います。アジアの医療の光となったお医者様岩村昇先生のことにぜひ関心を持っていただきたいと思いますので皆さんぜひご来場ください。よろしくお願いいたします。途上国の医療活動に大きく貢献した岩村昇さん。この岩村昇アジア医療の光となった医師は入場無料で来年の3月12日まで愛媛人物博物館で開かれています。